そうですね、まあ、オリンピックまで近いんで、しっかりチームがまとまっていくことを大事に考えて、しっかりスペイン戦に向けて、まあ、頑張っていきたいなと思ってます。まあ、そうですね、まあ、技術的な部分もそうですけど、まあ、人間的にも少し余裕ができたかなと思います。そうですね、まあ、本当、世界大会っていうのはなかなかない大会なので、しっかり自分の力を 120% 出せるように頑張っていきたいと思います。やっぱり一緒に戦ってきたメンバーが外れることになってしまったんですけど、まあ、本当にその外れたメンバーの部分もしっかり気持ちを込めて戦っていきたいなと思います。日本にしっかりとした結果を届けれるように頑張ってくるので、応援よろしくお願いします。まあ、メダルを取ることです。